ちょっと意外な感じが。おぉ！おぉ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 動き全然違いますね。そうですね。おこの、エリゼ来た。エリゼですね。トワルとエリゼという意外な、確かにね。シチュエーションなんですけど、これ実際に千の奇跡2の中での、はい。パーティー編成になります。エリゼ結構強そうっすね。あのキャラなのに。一応キャラ的にはですね、シュバルツァーキーの剣術っていうのが一応あってですね、一応エリゼはそれを手習いしたことはあると。手習いしていると。八王一刀流。ね、リンはちょっと服装がいつもと違うところに注目してみてください。確かに確かに。はい。私服ですね。私服ですね。お兄弟でのリンク。おお割とこれは燃えますよ。はい。エリゼが殴られるとちょっと腹立つんですよね。なるほどこの野郎みたいな。この野郎みたいな。妹殴んじゃねえよみたいなね。はいはいはい。おこの辺はトバルのエスクラですね。エスクラ。はい。今回、多分動いてるの初めてじゃないですか、出るの。だと思いますよ、これ。早くやりたいね、これ。おー。トバルさん人気やな、やっぱり。結構頼れる遊撃士のお兄さんということでですね、うん、今回も7組メンバーの、大手の比較っていうファイルがあったと思うんですけれども。ほうほう、これですか。これですね。ほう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 。リンは今回英雄伝説の主人公の中でもかなりハイスペックな主人公だと思うんですよ。ああ、なるほどね。その一端をお見せしましょう。ほう。あ、これは千の奇跡はあの時に謎だったリンの力で制御できてなかった力なんですけど、これ。なるほど、なるほど。変わってますね。裏早手。スペック高いですね。誰のかちょっと注目してみましょう。お、お、これ静止の絵では見たことあると思うんですけど。はいはいはい。動いてるの。動画でお見せするのは実は今回が初めてですね。はい。アリサのシリーズクラフト。アリサ、羽生えたぞ。大体2作目になると、インフレ起こすんですよね。あ、これは、インフレの結果なんですね。これ以上強くしてたら羽しかないみたいな。その時その時で、うちのスタッフも全力を尽くすんですよ。そうですよね。で、それ以上、2でやらないといけないので。宇宙行っちゃった。うわぁ、これはインフレ起きてますよ。これはインフレだね。やばいやばいやばい。これ地球の危機ですよ。どっちかというと地球危ないパターンじゃないですか、これ。あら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 。